ピンポン。グヘヘ、この子かわいいな。グヒヒ、攻略しちゃうぞ。へへへ。なんだこいつ。あれ、そっち行くの。待って、ちょっと待って、この展開は。うわあ、寝取られた。NTR。NTR とは寝取られの略称であり、主人公が恋人や妻を他の男に奪われる、いわゆる寝取られの略称、隠語である、感情移入をしたカップルなどに、第三者が割って入りを相手を奪うというこの指示は、その胸クソ感から嫌悪する人も多数おり、好みがはっきり分かれるジャンルである。寝取られだけはダメなんです。割とハピエン中のことのハオイは、意外とこういった展開は苦手な領域になっているが、でも自身の知見を広めるためには、好き嫌いせずいろんなジャンルの作品も見ていかなければという謎の義務感から、NTR への理解を深めようとしているタイミングでもあったので、今現在彼女はめちゃくちゃ悩んでいたのであった。ほう、アオイちゃんにも守備範囲内のものがあるんやな。でも克服したい、したいんかい。今の悩みは私の悩み、寝取られて幸福できるようにしてやるでしょう。やだ、めんどくさい展開。ではまず寝取られちゃう役は私やります。はい、では現在お付き合いしてるお相手役をせっかくなので先生に選んでもらいましょうか。じゃあやっぱりお相手役は、初期から一緒に動画投稿を支えてくれている。え、初期から一緒に動画投稿を支えてくれているって、もしかしてうちの子黒板ちゃんで。黒板同士読み合うべきさ。やだやだやだにゃ。うるせえ、早進めろ。いや、今日もデート楽しいですね、黒板さん。コンソで酔いちょ楽しまるねー。待て。え、じゃねえよボケ。お前喋れんのかよ。てか無駄にキャラがチャレーのやめろや。まあ確かに。ういーとか言ってたら、なんか落ち着きがないですもんね。もっと真面目に行きましょう。コンソで酔いちょ楽しまるソーロー。コンソで酔いちょ楽しまるやめろ。いや、今日もデート楽しいですね、黒板さん。ほんとそうですね、ソーロー。ソーローまあいらんけど、まあええか。よし、ここで寝取り役のヤンキー姉を投入。え、お靴を消毒だ。待て。ええ、じゃねえよボケ。それはヤンキーじゃなくて世紀末のボートだろ。おかしいやろ。せやろか。おかしいですかね。しゅうちゃん、何これ。血がおかしいの。てか、その手に持ってんの何。水鉄砲。火炎放射器を持て。道端で火炎放射器とか犯罪やろ。何言ってんの。なんでうちはそんな格好のやつにそんなこと言われてんの。ええから、その世紀末な風貌やめろ。いや、今日もデート楽しいですね、黒板さん。へいよいちょソーロー。もはや意味が不明。おう、お前らちょい待ち。え、なんですか。ほう、いいつやしてんな。こりゃええ、うちとええことせんか。なあ、黒板ちゃん、よう。こいつもしかして黒板さんを寝取ろうとしてる。やだな、ボケやボケ。本命はもちろん、き、に、や、で、あかり。ちでもねえよ。はは、チョークやチョーク、うちとええことしようや。なあ。妹、だからちげえ、つってんだろ。じゃあ背景の街並みさ。ダーツなんだよ。こいつを寝取れ、つってんだよボケ。ああ、君可愛いな。特にお団子ヘア、丸くて可愛い。こいつ寝取るやつのテンションじゃねえ。やだ、ほずら。じゃなくて、面白い顔してますね。何かご用ですか。いや、ほっそりとして、薄い体してるからモデルさんかと思ったわ。お茶しない。でもあなた、賢そうな顔してないけど、お店でできるの。注文か。ボーン。ボーケー。ああ、ほ。うるせえばあか。アホずらのマニケスラ。てめえよ、ほら。なんでこいつら喧嘩してんの。この寝取られはありかな。違う、多分これ違うから判定ちょっと待ち。お前ら何も話すまんやんけ。こうなったらうちが寝取る男役やってるから、アカネちゃんチェンジや。お、おい。おうおう、なんやお前、ええ女やないか。うちとええことしようや。なあ、やだ素敵、かっこいい。どうしよう、結婚する。落ちるのが早すぎる。そのお腹で腹枕したい。しばくぜてめえこら。サラマンダーより早そう。やめろ。あかり、え、な、なんや。その女誰よ。いや、なんでやねん。その女誰よ。いや、なんでやねん。その女誰よ。お前はそのセリフおかしいだろ。その女誰よ。お前にとっては本当に悪いんですよ。寝取られ、どうでした。よくわからないですが、今日のは、ありよりのあり。そっか、